今月からの新コーナー、中国銀行プレゼンツ瀬戸内企業応援団。毎月1回ですね、岡山香川で頑張る企業をご紹介してまいります。記念すべき初回は創業100年を超える酒造メーカーです。どうぞ。 JR 西川原終日駅から歩いておよそ3分のところにあります宮下酒造にやってきました。では早速お邪魔いたします。お邪魔いたします。専務の宮下さんですね。はい、そうです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。わ、後ろにずらりと素晴らしいお酒の数々がありますけども、はい、今日はまずはどちらからご案内いただけるんですか？日本酒の工場からご案内いたしますので。宮下酒造が創業から作り続けている日本酒の醸造所です。うわー、たくさんのタンクがありますけれども、この中 で、はい、でお米を発酵させてお酒を作ってます。今年はどのぐらいの量を作られてるんですか？例年大体、はい、今年も50本ほど仕込みをしました。50本というのはこのタンクで50本ってことですか？そうですね、基本的には 1本のタンクで一仕込みを作るんで、大体まあ50本分です。かなり数ありますけどね。どういう思いを込めていつも作ってらっしゃるんですか？もう我が子のようにもう声をかけながら。なんて声かけるんですか？美味しいお酒になるよ。本当ですか？いや、優しい。こうして作られたお酒が極みひじりです。金賞とかって書いてますけど、金賞？はい。どういうことですか？今年も全国新酒鑑評会で見事金賞をいただくことができます。今年もっておっしゃいましたけど、はい、今のところ連続で7回目の金賞になる。うわ、7回、すごい。賞を取り続けるっていうのはプレッシャーもあるでしょ？毎年毎年半端なく手震えませんか？まあやりだすと、まあ、一応そのことは忘れてまた今年も一からやるんですけど、やっぱその作り始める前はどうしても、今年も大丈夫だろうかっていう気持ちは毎年あります。すごい、そのプレッシャーを跳ねのけつつ作っておられるんですね。はい、どうですか、頼もしいですね、杜氏さん。そうですね、非常によく頑張ってくれてると思いますね。はい、どうですか、杜氏さんから見て専務は。いや、もう専務がまずこういうふうにやって、やれって言われるんで、もうそれをそのまま頑張るだけです。僕らはついていって。そうです、かかってますね。ありがとうございます。続いてやってきたのはクラフトビールの醸造所です。ここで作られているのがこちら？そうです、ドッポビールになります。1995年に醸造を開始いたしまして、中国地方では初になっております。中国地方では初めてこの地ビールとして作られたと。もう今でこそね、全国的にもうクラフトビールとかって言ってブームになってますけど、じゃあその先駆けと言えるわけですね。そうですね、はい、すごい。こちらのお米なんか、お待ち米といって、酒米なんですけど、こちらのお酒に使うようなお米なんかも入れたビールとか、いろんなタイプのビールを今15、6種類作っております。そんなに種類たくさんあるんですね。はい、まあ、もともと日本酒メーカーじゃないですか。はいはい、ビールを始めようと思われたんですか？やはり日本酒、その当時まあ日本酒もよく、まだ売れてたんですけど、だんだんやはり日本酒も売れなくなってくるだろうという、そういう思いありまして、新しいことにやっぱりチャレンジしないといけないということで、ビール、その時ちょうど規制緩和がございまして、でビールの製造数量をが少量でも作れるということになりまして、それでビールの事業に乗り出したということです。どういう思いでそのビール作り頑張っていこうとお考えですか？そうですね、少しでもいいものを作って、お客さんに満足していただきたい、そういう思いです。だって本当に仕事の後のビール一杯って美味しいですもんね。その癒しの時間を提供されるわけですね。そうですね、そういうふうに思っていただきたいと思って作ってます。工場をご案内いただきましたが、はい、日本酒だけではなくって、地ビール作りをされたり、はい、いろんな取り組みをされているわけですね。はい、また創業100周年を記念いたしまして、新たな試みも行っております。新たな試みですか？はい、何でしょう？それがこちらの酒工房ドッポ館になっております。
独歩館、はい、こちらどういった施設ですか。こちらの観光酒蔵でして、弊社のお酒とともにですね、お食事も楽しんでいただける施設になっております。うわ、なんて素敵な施設なんでしょう。今年6月にオープンしたばかりの酒工房独歩館、館内には宮下酒造のお酒とともに料理が楽しめるレストランがあります。お酒の種類に合わせてシェフ自らが料理をコーディネート、上質なひとときが楽しめるんですよ。うん、うん、塩麹、深みを出してますよね、味に弾んでます。ありがとうございます。あ、至福のひとときですね。ありがとうございます。合いますね。こちらはドッポビールを使った煮込み料理、手が込んでるんです。柔らかそう。うん、うわ、柔らかい、おいしいですね。ありがとうございます。料理に合わせるのはもちろんドッポビール、ね、いただきます。うわ、香りがホップが効いてますね。アロマホップは効いてます。アロマホップ、はい、いい香りで、でもベースがね、はい、同じドッポシリーズなので、はい、すごく調和されますよね、はい、合いますね。本当に素敵な組み合わせです。美味しい。ありがとうございます。でも本当工夫されてるんですね。そうですね、ビールと日本酒と常にそれぞれ考えて合うように常に考えて作っています、ね、はい、そうやって美味しいお料理のご提案をしてもらいつつ、そして本来の宮下酒造の商品の良さをうまくアピールされてるわけですよね、はい、わ、こういう施設もう何回も来ます。お願いします。ありがとうございます。何回も来たくなりますね。レストランではおしゃれなデザートも楽しめます。こちらは美声町徳山牧場と宮下酒造がコラボして作った星降る極みひじりアイスクリーム。宮下酒造はズバリどんな企業でしょうか。限りなき挑戦をする企業になっております。もともと日本酒を作ってましたので、日本酒が原点ともいうものなんですけども、その技術を応用してですね、まあ、ビールにしても西洋のお酒ですね、ウイスキーにしても、またリキュールですとか、あらゆる種類を特にまあ岡山の原材料を使っていいものを作っていこうという、そしてまあそういったものを使ったお料理、さらにはこういうデザートですとか、そういったものをこちらのドッポ館で提供していきたいというふうに思っております。もう総合的にいろんな挑戦を続けて、ね、はい、いかれると。やはりお酒というのは、はい、文化ですので、その文化、まあ、日本の文化でもあり、こういう西洋の、ね、世界の文化もありますので、その両方を合わせて紹介していきたいなと思っておりまして、酒文化を伝える場所になればなと思っております。酒文化の伝道師、はい、ね、まあ、はい、いや、今ちょっと照れましたけど、ドッポ館に併設されているショップでは宮下酒造で作られたお酒が販売されています。またレストランからはウイスキーの蒸留装置ポットスチルを見ることができますよ。宮下酒造の限りなき挑戦に感動しました。それでは最後にメッセージをどうぞ。はい、宮下酒造はこれからも美味しいお酒をお届けするために限りなき挑戦を続けてまいります。応援よろしくお願いします。はい、どうでした？行ってみたくなりましたね、ドッポ館。日本酒とビールを作ってらっしゃるのはよく知ってたんですけれども、ジンとかウイスキーも手掛けてるんですね。そうなんですよ、ウイスキーは今のところそのドッポ館のレストランでしか飲むことができないということで、ぜひ味わっていただければと思います。宮下酒造酒工房ドッポ館はこちらになります。JR 西川原終日駅から歩いておよそ3分のところにあります。営業時間などはご覧の通りです。ぜひ皆さんね、ドッポ館で美味しいお酒とお料理楽しんでくださいね。
以上、中国銀行プレゼンツ瀬戸内企業応援団でした。